返っていきます。今日は高橋光成が先発ということになりました。ライオンズその3回ですが、この一発からなんですが、はい、素晴らしいボールでした。やっぱり序盤から素晴らしい内容で、はい、ここまで来て、で下位に一発を食らって、はい、その後ちょっと踏ん張って1点で序盤3回抑えたんですけどね、はい、プロ初スタメンの三森が、これがプロ初安打ということで、3回の裏ですが、まあ、エラーも絡んだっていうのもありますけど、そしてこの高橋嶺の方のピッチングになります。まあ、守備はね、も良かったし、そうですね、今回勝ち頭だけの内容を見せてくれたと思いますね、後半のね、はい、ライオンズはなかなかこの高橋嶺を打ち崩すことができず、ゼロということになります。そしてゲームは4回に入ります。ワンバーグランナー2塁1塁の場面でこの回が当たってました。今日はもうスーパースターの回でしたね。本当そうですね。これで2対0と2点リードになりました。両先発の表情、そして9番の2番、これがこれがピッチャーゴロなんですが、はい、一発というところだったんですね。ただこれは工藤監督がリクエストを要求、はい、これがセーフになりますということで、これがタイムリー内野安打ということになります。3対0といいレベルで、今度は牧原がこのタイムリーで4点目。ここで高橋光成が集中だ。これは本当はワイドピッチもありました。これで5対0。悪い時の高橋光成に戻ってしまったということですよね。ねえ、そしてこの周東のスリーズ、プロ初打点になります。このスリーで6対0とリードを6点に広げました。もう一気に流れはフォークでしたね。そうですね、はい、まあ、こうなったら、まあ、スリーズと行きたいところです、はいはい、しかし2アウトは2塁で、この栗山の当たりがショートイナーのファインプレー。いや、これがなければね、もっと荒れたゲームにはなったと思うんですけど、はい、ここで点を取ることができませんでした。逆に5回の表になります。ライオンズは2番手、高木隼人が上がってます。ノーアウト満塁というところの当たってる回を迎えて、これが押し出しのフォアボール。自分としてはね、はい、こんなつもりではない、はい、そういうピッチングをしたというわけじゃないですけど ね、 そうですね、やっぱり出直しだと思いますね、はい、さらに1点を追加して3塁1塁になったんですが、2番のシュート、これがプロ初ヒットがなんと3ランホームラン。もうマウンド上でね、やっぱり何やってんだっていう、自分にこう怒りを感じる、そんな感じですよね。さあ、ツーアウトランナー満塁というラインを5回の裏、4番の山川押し出しフォアボールで1点を返します。さらにこの後ボークで1点を追加。6回裏です。2番手の火事、ここでトロサキのこの当たりなんですが、これは完璧でした ね、 いや本当にね、もう、はい、うまくヘッドが返って、はい、会心の当たりですよ ね、 ね、これがバックスクリーンに飛び込む。ナックルパンチ11対3。さらに2アウトランナー3塁の場面です。1番の金子が、これが綺麗にセンターへ入って11対4。これで7点差まで詰め寄ります。これでも点差はあるんですが、追い上げの形ができてました。そうなんですね、はい、そして7回の裏です。ホークスは3番手のモイネロ、ツーアウト、そして塁上全部埋めて満塁。山野で今日あっとここでこれがデッドボールになってプロ初打点、初安打よりも先にプロ初打点。そうですね、はい、まあ、これもね、はい、ちょっと痛いですけど、はい、記念ですよね。そうですね、そうですね、初打点、はい、12対5とこれで7点差になります。そして9回ライオンズは4番手の斉藤に出ます。1点を追加されて2アウト、松田です。これがツーランホームラン、カップに当たり、ライオン
ズファンにとってはね、はい、こんなところを飛ばすなって言いたいところですけどそうですよね、冷静に見たらいろんなアクションがあって、はい、まあ、これもプロ野球かなっていうところですよね。15対5と5点差、そして三馬、この三馬にもプロ初ホームランが飛び出しました。レフトスタンドの第1号はプロ初ホームラン、16対5、大差がつきました。この3点差の3つ勝ち越しをかけたゲームは16対5でホークスが